終わり方怖い。この1本前どんな順序で上がってるか分かんないけど、だからさ、なんか話したいって言って、いや俺あるよ話したいこと。え、でも俺それどっちが先がいいかな。あ、そっち後でいいや。この後星さん、あ、ほんと星さんいてもいい話、いていない方がいい話、めっちゃ悪いまあでもこの後ってさ、あれだからちょい見せだから、ちょい見せを取んなきゃいけない、そう、ちょい見せ取んなきゃいけないから、え、15分で15分、はい、旅、まあ旅トークするじゃん、いいよ、旅、まあ行こうって話はなってるよね。いやそうよ、いやもうね、だって前から予定合わせて、でな、そう、ね、まずい、行くよ、もうこっから、え、マジでちょっと今見るよ、じゃあ舐めないでってこと、行くからね、舐めるよ、だって1年ぶり出た舐められるよ、それ、まあまあイベントがあったからっていうのあるけどね、マジで忙しかったね、去年はね、いや、マジで何の、いや、俺は昨日見て、ずっと、あ、でも、曇り雨だよ、やめや、それは雨だよ曇り雨、やっぱ YouTuber とか見てると、うん、雨で傘さして撮ってる人っていないから、やっぱ雨避けてるよね。いや、そりゃそうよね、カメラマンと違ってさ、もう直濡れだもんね、アシスタント見ねえからさ、だって YouTuber って普通 YouTuber だから、うん、あの兼業じゃないから、そんなその外でロケぐらいわざわざね、だから別見て帰れんだよ、帰れるし、そう、もうどうしてもアポで決まってたらね、しょうがないかもしれないけどさ、いや、これどうする、雨だったら、どうすよ、結構やばくない、マジで車でやるやつなのになるのか、まあ車だったらね、もうほとんど車内になっちゃうけど、確かに雨そんな降ってない、トレジャーなんとか系ならまあほとんど車内でもいいけどね、はいはいはい、それが新企画やんなら、まあシリとかでも車内って結構いいけど、シリの旅ね、うん、うん、それか 5月の上旬にも一日合わせるのではそっちで移動でもいいけど、ただ星さんがメインなんだよな、ああ。ちょっと後で詰めてみるか、詰めようよ詰めよう、もう星さん以外意外と集まりそうだね、来る前から詰められる前提雨じゃでも結構きつそうよね、いやーまあ晴れた方がいいよね、せっかく行くならね、晴れなくてもいいんだけどね、ああまあまあ雨じゃなきゃ、まあまあまあ雨だと結構きついか、うん、まあもう行きますよでもってことを言いたかったですね、あ、うん、あ、まあまあ3人で行ってもいいけど、だからそれこそもし本当に無理だったら、ステージラーになったらね、ああ確かに5月どっか、だから別にここは週1では雨は どこで判断する、確かに雨のジャッジはいつも遠足だと朝だよでも朝は怖いでしょそうか、間に合わないもんね、下手したら、いやでも間に合うんじゃない、この人だって朝だってどうする、例えばレンタカー借りるってなったらさ、うん、あ、レンタカーとかなしの企画でもやっちゃう、逆にもう降るか降んないか、レンタカーって前当日でも借りれんの、いや遅いよ、あの2時間後とかになっちゃう、あ、そうなの、レンタカーはね、なんだっけ、シェアカーとかだったら空いてりゃ借りれるけど、ただレンタカーの方が確実、ただやっぱ前日じゃないと、じゃやっぱ前日判断か、元からも車はあんま使わないか、まあ星さんかで埼玉っていうことだね、そうだね、で使わないんだったらもうお前ってやつじゃん、サイコロでいいじゃん、でも雨じゃん、雨だとびっちょびちょになるよ、外で、あれ外だからほぼ、雨降んなければもうそれだよね、降んなかったらそれ、降っちゃったら星さんか、安心、うん、サイコロ大食いをねやろうとしてますから今、うん、バレちゃった、まさかの全然リバイバルやんっていうただあれ人気あるだねもうやんな、そんな雰囲気出してたからねいや大食いきついよ、もういや、まあ、食べれるよ、入らないとは思ってるけど、まあまあ やるんだよねこれ全然食わなかった日だね食わなくてちょっと言われるってコメントだったけどね、あの時だけね食えなかったんだよな、だって普段めっちゃ食う、俺よく食うのに、そう、あの時食えなかったのよ、なんか知んない、ラインナップもラインナップ変わんのかな、てかあれ旅じゃねえからなんか旅って言ってるからあれ全然旅じゃねえ、リハビリよね一回ねでもいろんなとこ行けばいいんじゃない、そうよ、あのエリアにしないで、うん、こうもうちょっとこうなんか移動すればさ、拠点を、確かに車でもいいんだな、移動、ね、移動込みしてね、そうそう、車あったら楽だよね、でもあれね、楽だよね、まあまあ車内で食えるからね、うん、てかじゃないとその何移り込み気にしなきゃいけないから、そう、それもあった方がいいよ、ね、じゃあ土日もあれならどこでもいいじゃん、場所はね、どうせチェーンとかにしちゃった方が盛り上がりそうだからさ、ほんとは星参加をちょっとお借りしてとかもあるよね、あれだね、いいじゃない、ああそれ、そういうのでいけるのか、それならいけんじゃない、いいんじゃない、それでか、うん、そしたら雨でも対応できるんじゃない、最後できそう、できるできる、でちょっと本当屋根あるところだったら最後にいけるし、ね、はいはい、両方対応できない、いいじゃん、同じ店舗ダメとかにしてさ、逆にさ、うーわ、それきつ、そしたらインタビューになりそうじゃん、移動しなきゃいけないからね、あれ何すんだっけ、
サイコロに決まってんだよね、1から6で全部制覇で1だとマックとか、あ、店が決まってんだ、で1から6全部出せ、旅ね、あれ旅言い張ってる旅でマック食うやつ一番ね、旅感ないんだから旅言って1個だったらなんかどこでもとかあってもいいかも、ね、あ、で、そのご当地じゃないけど食いたいもの、食いたいものみたいな、ね、マスを1個作っといてもいいかも、それ欲しいよ、それ欲しい、あ、戻そうじゃん、いいじゃん、あ、それでいいんだよ、とりあえずご当地のね、そうすれば星さんっていうさ、もう固定でいいじゃん、確かに、それいいじゃん、それ固定、うん、あ、じゃあもう雨でもそれだ、うん、決まったね、いいじゃん、で、1回3人もう1回やっとけば2人でね、もう1回やってもいいわけよ、ね、挟んでもいいから、うん、楽しみ、久々だよ、いや、もう行きたくてしょうがない、楽しみなんだよね、結局やっぱ楽しいからね、前日ちょっと憂鬱なんだけどね、わかる、行くまではマジでもういい、絶対行きたくないと思う、やっぱ、行くまでは、なんで旅行と一緒、旅行もそう思うもん、一緒、そう、朝もやっぱうわめんどくせえ、うわ明日早く起きんのかよ、いやもうウキウキじゃないそのなんか、今日パソコン触る時間あるかなって思うよね、もうめっちゃもうもういいんきゃなんだよ、めちゃくちゃもうあ、今日パソコン触る時間、まあ、仕事としてはパソコンね、それは、それあれパソコンの仕事そう終わったかな、全部とか、そう終わってねえなとかね思うよ、じゃあこの合間にパソコン出す、うん、とかさ、まあでもなんか言うよね、その友達と遊ぶのも憂鬱になっちゃうみたいな人いる、俺ら YouTuber だからね、やっぱえ YouTuber だからね YouTuber はやっぱ余計にね、うん、そうなるよね余計にね、いやいや、それこそ仕事でしょ、そんなんて言ったらこの旅もいやだからなんかね、その撮影のみでね、もう動いてる人だったら多分全然それでいいんだよね、そんな、分かる、事務的な作業がさ、残ってる時に、あ、確かに行くまでの時間には終わるかな、ね、みたいな、あるね、あるわ、あるじゃん、あ、だからその旅が憂鬱っていうか、それまでの仕事を終わらせなきゃいけない、 そこに関してね、そう、そこが結構だるさを感じる時はめっちゃ、うん、ディズニーとか行ったら一日触れないから緊張する、ちょっと緊張する、あ、いや、これ電話来たらだるいなとか、今日、あ、まあ分かる、他ならさ、アウトレットとかならまださ、できるけど、ディズニーとかならまだまださ、パスクいじれるけど、ディズニー結構緊張するよね、 PC いじれないね、ディズニーとか行っちゃうと、 PC 出したら怒られるのかな、夢の国に住まないですよみたいなバッハッでも俺昔行った時に出したことあると思うよ出した気がするよ、昔行った時、これは持ち込み禁止だよあ、いいじゃん、やだ、ミッキーやな、現実を持ち込まないよねやだ、すごいミッキーやだなそんなこと言わないよってめっちゃ詰められる、そんなこと言ったら俺あのモニターだってどうですかってギャグ詰めするよみたいな、モニターなんかモニターモニターとかさ、あのアトラクション待ちのモニターとかさ言われちゃう、まあまあなんかあんなん全然魔法じゃないよドミッキー詰めちゃうこれは夢を叶えるための機器だよATM あるもんね、ねえ、ATM もある、 ATM あるでしょ、夢はお金で買えるんだそう、じゃあもうそうなったらえ、じゃあミッキー全部タダにしてよで、俺行っちゃうよミッキーで、お金がないと夢は叶わないよいやいや、それはもう嫌なミッキーだよ嫌なミッキー、それはディズニー行ってるなミッキーが行ってる、ディズニー旅もいい、旅って言っていいか分かんないけど今いいのディズニー、いや、ダメだよね、あんまダメじゃない、 あんまダメだよね、あんまダメじゃない、じゃあ行かないじゃんでも USJ はなんか有名みたいな、ちょっとない USJ、 え、ゼロゼロ、マジで何回かあるけど、でもあれでやる、ワンピースだいたいワンピーだね、だいたいワンピーで計算、ワンピーのために行ってさ、他のアトラクション乗ってんの、どうしてだっけ、ね、え、なんか1万円企画みたいなのやってるね、やってた、でも短かったよ、2人の時分数すごい、あれでもハリーポッター乗んなかったっけ、おー、あ、それ普通に大阪オフ会の時になんかワンピー回りつつ、うん、ハリーポッターも回りつつ普通にやったんじゃなかったっけ、あ、行った行った行った気がする、撮影していいんだ、いや、当時は別に何も考えてなかったし、アトラクションも撮影してる人いるもんね、でもいるよね、なんかディズニーとか全然攻めてるねそれは攻めてるね、うん、うん、まあ、俺らはダメなのかよくわかんないけど、俺今も USJ は多分ちゃんと、いや、あの何、あげてたら、うん、あるいは経由して分かっちゃうから多分、うん、もういや、お仕事もしてるからさ、あ、じゃあまあ、仲間がいるとかで、だからちゃんと、俺 USJ 飛んだらちゃんと聞かないとだと思う、聞かなきゃいけないんだよ、私は、ね、さすがにまあでもあんまり行かないもんね、俺はテーマパークとかはね。俺なんか、ネクラ。さっきから旅行行く前日憂鬱だし、やめかねえし。行ったら楽しい。朝起きたら楽しい。行きたくないわけじゃないの。
っぱその前段階の全部終わらせておかなきゃいけない、このなんかプレッシャーない。2泊3日とかだとそうなるね。わかるわ。うわ、2泊3日どうする、動画とかデータアップロードできないしねとかさ、うん、だからそれは多分俺よくあると思う。俺はそれをお願いしてる派だから。でしょ、俺はね、あんまないやん、俺はないから。家じゃないけどどうしてもっていうのがあんまり、まああるよ、回線としてそんなないでしょ。まあまあまあ、わかるわ、あるね。で、そこがある人材はちょっと困るっていうだけだよね、ほんとに。だから早くあのさ、なんかすごい 5G がどうだってどこ消えたの、何あれ、あれ何だったの、すごい嫌だったね。 5G で世界が変わるっていう、もう YouTuber とかのそういう次元じゃなくなるみたいに言われたんだから。なんなの、どっか行っちゃったの、星さんが言ってなかったっけ、星さんが言ってたっけ、あれ、え、それ来たらじゃない、どこでもアップロード、ダウンロードが、なんか一瞬ダウンロードですよね。じゃあもう何、誰が使ってんのが 5G?5G って入ったことある？俺、携帯が、あれ、まあ、あるけど、携帯が。ここ入んない？出るよ、5G って。ここはわかんないけど。で、ここワンチャンバレちゃうから。そうそうそう。入らないけどさ、もちろん。うん。だからあるけど、結局何だったのって言われ。ねえ。結局むずいんでしょ、5G。まだ違うのかな、結局は。5G 探す旅は。いやいや、別にもマップで外に行ったから。マップ禁止で、マップ禁止で 5G 探す。いや、大体都心系があるだろ、それ。でも入ったためじゃあるかも。あ、でも携帯の機種にもよるでしょ、ちゃんとその 5G 対応してない。してたのさすがに。俺、何だと思ったよ、俺。え、何それ。え、私11とか11やね、新しくないよ、ね、だって11だって今15とかでしょ、次いや、レモン出て15、14とか15の時代でしょ、今よ。ちょっと何これ11は古いよ、全然。下手したら入んだよね、怪しいんだよ、ちょっとわかんないけど。12で、12プロマックス、あの画面が割れた後に買ったやつ。ああ、焼肉屋行ってこの、なんか言ってたな。12で入んじゃない、半切れ入るか、12ぐらいだったら、うん、なんか俺は入んないんじゃなかったっけな、確か。俺入るよ。入んだ。これ13だな。早いって思ったことある？いや、わかんねえな、正直。わかんねえんだ。うん。アップしてみたいな、そこで。いや、だっけ、でもそれはなんかあんまり早い意味じゃないよね。携帯からは何でも遅いからね、アップは。何でも遅い。まあ、そりゃそうだよな。有線が一番早いね、結局。ギガファイルとか遅すぎだもんね、携帯の。途中で切れるしね。うん、そう。終わっちゃうからさ、きびいよね。うん。何の話してるの？わかんない。なんだっけ、これ。最先端の、だから旅やろうよってこと。IBC に探す旅。あの、あれで、チャット GPT の旅しようよ。あー、K さん、最初入ってんだね、最初入ってんじゃん。あれ、携帯でも見れんの？でも、めっちゃちゃんと帰ってくんじゃん、答え。うん、あ、でもいいのか、帰ってきた方がいいんだよな。いいんじゃない、シリでもいいけどね、もう一回。まだ俺らはシリだな。シリでもいいけどね。てかシリの方がまだいいんじゃない、なんかそのネットと繋がってるでしょ、シリで。直接検索してくれるよね、シリ、ね、そういうけど、まあ、チャットも多分、まあ、生成だもんね、あると思うけど、まだなんか、なんか弱そう。シリか大食いだね、サイコロ。シリでも結構車だもんね、うん、そうだね、うん、でも近いやろ、うん、いいじゃん、それで。なんか新しい旅も作りたいんだよな。作ろうと思えば作れるよね。チャット GPT はやったことないから、なんかどうなるかは試してみたいよね、うん、一回ね。今ちょっと携帯入ってるの？今は入ってない。ログインしなきゃ、うん、まあ、ログインできればできる、携帯でもできるんだ、同じアカウント。例えばさ、じゃあログインできるかな、ちょっと待って、なんて聞くんだろうね、うん、この地域とかだとあれだから、ちょっと新宿の美味しいお店教えてとか言ったら出んのかな。ねえ、それ出たらできるよね。ねえ、3人しなきゃいけない。神奈川の美味しいお店を教えてにするか。神奈川県の、ちょ、一旦、いや、一旦これ3人しなきゃいけないって、まあ、うん、普通の方でね。いや、課金してないやつっていう、普通のしてない方は嘘使えたので、前結構嘘つくよね。だからできなかったんだよ。出た、あ、神奈川にはたくさんの美味しいお店がありますね。どんな種類が食べたいですか？例えば寿司、ラーメン、焼肉など。だって、まず。あ、ジャンルを決めてくれて。ピザ。ピザ。教えてくれるの？アメリカン系のピザですか？それとイタリアン系のピザですか？すんげえ聞いてくれよ、この曲。お。ピッツァリエ、イタリアナ、カネシタやピッツァリエ、教えてくれるよ。ピッツァリエ、が有名です。え？だって。あんのか調べなきゃいけない。これ嘘ついてる可能性あるから。確かに。ピッツァリア、カネシタ、ピッツァリア、ピッツァリア、イタリアーナ、カネシタ。あ、リンクの提供できない。あ、リンクの提供できないんだ。カネシタ。100円じゃレビューサイトで検索することができる。あ、そこは通してくれない。3.5 だとダメかも。これ4だとやってくれるのかな。あー、何？あれによるかもしれない。え、違くない？カネシタってどういう字だった？え、普通にカタカナ。ピッツェリア、イタリアーナ、カネシタ。ある。
どう？これなかったらこれ空想上で作ってることだもんね。ない。ない。うまないの？ちょっとバージョンアップしたらいけるのか見たいけど。ピッツェリアイルカポ。セリア？ピッツェリア。セリア。イルカポ。イルカポ。あ、そうそう、終わんなきゃ。カタカナ。うん、あ、もうやばい。ちょっと見せ。じゃあ、これ調べたら。はい。ない。ないかい。バージョン古いじゃダメか。バージョンが新しい方でちょっと後で試して。新バージョンでね。いけんなだそうやりたいね。怖い。いや、ずっと社内で同じ映像で終わるかもね、この度。そう、だってないんだもん。ありませんでした。はい。はい、ちょっとじゃあちょい味噌を取る。ちょい味噌取りまーす。はーい。おしまい。僕たちお願いします。海賊団と申します。